どうも、ゼロ社員家崎です。今回ですね、ゼロ社員家崎の見てほしい、居酒屋第3弾ですね。池崎さん、はい、ついにオープニングすら撮らなくなったんですね。そうですね、もう余計かなと思って。あれはもう見てほしくない、あそこはもういよいよもう本当にゼロ。すいませんね、話してる途中で。今日なんか、はい、もうね、4月なんですけど、ちょっとまだ寒くて。そうですね、第3回ですけれども、はい、なんで車検見てほしい。これはですね、はい、まあ、僕普段サンシャイン池崎なんですけど、まあ、ゼロ社員家崎っていう、まあ、素の状態で、はい、僕一人で居酒屋に行くのが好きなんで。もうさ、メガネ曇らすなよ。まあその居酒屋で一人で飲んで、はい、迷子さとかよくやるんですけど、はい、そういう様子を見てほしいっていう企画です。これ何回も確認しますけど、はい、お店紹介とか、はい、一人飲みにが好きなサンシャイン池崎が、はい、おすすめの一人飲みのお店を紹介しますとかではないですね。ただただ見てほしい、飲んでるところ。で、まあ、一応第3回目にして、もう行ったことない店になります。調べて、はい、行ってみたいなって思った店に行きます。なるほど。今まではまあ過去によく行ってたとか。そうですね、行ったことがある店だったけどってことですね。だから初めてなんでワクワクしてますね、はい、ちなみにここは、ここは梅ヶ丘です。梅ヶ丘、じゃあ行きますか。はい、ちなみにそのお店は どうやって決めたんですか。なんかやっぱり僕は焼き豚とか焼き鳥が好きなんで。え、ちょっと待って、はい、今日も焼き豚ですか。あ、そうです。ちょっとさ、池崎さん、池崎さん、うん、池崎さん、はいはい、その2連続で焼き豚だったじゃないですか、はい、ちょっとその店の種類変えるとか。いや、そうじゃないんだよね、結局。俺が行きたいとこになっちゃうから。結局インターネットでね、調べるんですけど、はい、もちろん行きたいなってものが大体そうなっちゃうんだよね。困ったね。多分ね、この辺なんだよな。この辺りですか。うん、あ、すごいですね。あ、こっちですね。はい、ゼロ社員家崎って、うん、でも誰にも気づかれないです。そうなんですよ。今そこそこの時間、うん、梅ヶ丘駅前をうろちょろしてますけど、会話する気もないですね。早く店探し、店探しに優先で早歩きで。宮崎さん、うん、早歩きやめてもらっていいですか。早く行きたいから。寒いし。あ、こっちです。あ、ありました。どれだ。ございました。太陽食堂。うわ、めっちゃいいね。すげえいいじゃん。なるほど、もうほんと駅から歩いて1分。そう、太陽食堂は僕が調べて初めて行く店です。行ってみましょう。じゃあここからは僕らも見ますんで。見ててください、はい、そんな喋んないですよ。すごい見て。お願いします。お願いします。あ、最高だな。すでにちょっと寒いですけど。いやいや、全然逆に最高です、ここが。じゃあレモンサワー。レモンね、はい、チャス。はい、ありがとうございます。やっぱね、ここに置くとこあるじゃん。はい、めちゃくちゃいい。お店入って最初に褒めるポイントそこっすか。めちゃくちゃいい。うわ、結構でもめちゃくちゃ食べたいのあるな。失礼します。レモンサワーとウーロン茶ですね。ありがとうございます。すいません。はい、どうぞ。炙り豚レバー、これ製の、はい、と、はい、
この殻煮込みの豆腐、納豆厚揚げ、じゃあ焼き豚でタン、頭、さっきちらっと赤ウインナーみたいの見えたんですけど、あれうずらですか？うずら赤ウインナー。あー、それください。一旦以上で。はい、キーちゃん、キーちゃんで。はい、じゃあ僕もお疲れ様でした。どうでした？見てください。ちょっと甘め、ちょっとリキュール系のねやつですね。うわー、これ焼いてるところは見えちゃうから。うわー、あー、野菜巻きか。見てほしいんですけど、ハムカツいいっすね。この何がいいって150円なんですよ。あ、安い。や、ここ全体的に安いですね。うん、めちゃくちゃいいわ。すげえ。で、気になるのは納豆イスラが気になるね。あいつ何も食ってないけど、また来たいね。早いですね。すいません、ちょっと熱いのが横からいきます、はい、こちら、から煮込み豆腐になります、ね。うわぁ、熱いんだよ、気をつけてください。やってますね。手を取りだ。うわぁ、やってるわ、これ。ごめんなさい。やってますね。うわ、すっげえ見てほしいわ、これ。見られてるね。あ、そう、これもすでに辛いのか。前代未聞のインサート撮影中に七味かける。見てほしい。かける瞬間を。見てます、見てます。大丈夫です。池田崎お待ちです。うわ、納豆最高やっけ。よし。こんぐらい辛いのかな。あー、うまいね。めちゃくちゃうめえ。あ、カレーめちゃくちゃいい辛さですね。あ、焼いてくれてます。炙りレバー、こちらがニンニク醤油の方と、うわー、ごま油にしよう。忙しくなってきた。冷静ね。ちょっと炙ってもらえばね。もう行きますよ。あ、取りました。取ってます。あ、ごめんなさい。行った。まあ、まあ、まあ。気持ちがね、わかりますけど。いや、本当今日疲れですね。昨日あんま寝てなくてさ。まだその朝から配信やって。そう、前の晩がライブの打ち合わせ、はい、それが夜中3時ぐらいまでやってて、3時間ぐらいしか寝てないんだよ。今日朝1日朝から生配信やって動いてるから、やっとゆっくり飲める。その後神奈川までロケに行ってますから、ね、そうそう。じゃあこれを楽しみに今日生きてた。行きます。強烈だね。めちゃくちゃうまいね。お酢煮込みでーす。こちらも熱いんで、ちょっとごめんなさい、前から失礼します。ありがとうございます。やってますね。めちゃくちゃいいじゃん、この店。納豆厚揚げ最高だな。池崎さん、厚揚げ好きですもん。マジで好きなんだよね、厚揚げ。どの店でも頼むね。そうですね、はい。パンかしら、うずらウインナーです。来た。忙しくなってきた。忙しい、ほんとね。最高だ。僕あの赤ウインナーを置いてる居酒屋が一番好きなんだよね。この店調べた時赤ウインナーに気づいてなかったな。ほうほうほう。でも今あったからもうめっちゃ嬉しい。ラッキーウインナー。お釣りもいただきます。はいね。結構味噌系のもつ煮だね。味噌が強めの。そうですね、うん、酒進むね、これは。お店によって全然違いますね。じゃあもつ煮ってマジでね、店によって全然違う。好きだね。好きです。ハイボールを。ハイボール、はい。
ハイボールでーす。なんかなんか飲んだりします。グレープフルーツサワー、グレープフルーツサワー、あとグレープフルーツサワーお願いします。フォアとグレープフルーツサワーで、ちょっとなんか最強の布陣すぎてもう見ときたいね、やっぱり。池崎が見てるのを見てほしい、そういうことだ、ね、もう見ときたいってなってるぐらいすげえ。僕らは見てるから見とくのを見てると、そう、俺はこっち見とくから見といて、そう、めちゃくちゃいいわ。こちらハイボールになります。いいレグレプルサワーですね。あと全体的に全球スピードがめちゃくちゃいい。これ僕思ってました。いいっすね。だからゆっくり頼んでもいいぐらい、はい、空気終わってから頼んでもいいぐらい。確かにすごい、めっちゃうまい。わどんどん食べたいんだけど、ちょっと自分のペースでいかせていただきます。すみません、もともと何にも別に気使ってなかったし、もともと自分のペースでやってましたから。そうか、こちらがネギ焼きと板軟骨、レバー、紅生姜巻きになりますね。ありがとうございます。紅生姜、これか、これにするんだね。ちょっと今日行っちゃおう、これは行っちゃおう。今日は生配信したから、まあエプリルフールだね、やつですけど、そのエゴサ、エゴサします。まあ今日も池崎理人くんがめちゃくちゃ出てくる。俺はね、だいたいこうやりながらこういくんだよ。ちょっとあのでこうやっぱノールックがいいんだよね、結局。結局ね。結局な、何の結局、そんな話してました。ノールックが結局いいんだよ。いや、そのどんなどんな飲み方が一番いいかなっていうトーク展開した後に結局だったら分かるんですけど、まあ、ちょっと、うん、適当すぎんな。今日はとことん行くよ、ゆるくとことん行くよ。にしても池崎さん、グレーのパーカー以外私服持ってないんですか。持ってるけど、この時期もほぼこれだね。全部同じサムネになっちゃうんですよ。同じようなメニューかけて、はい、同じようなメニューで同じような場所で座って同じパーカー着て。確かにな、シムネとはあんま絵変わってないもん。いいね。どれ食うか迷うな、マジで。いったこっちもいっとくか。これ細い細い厚揚げじゃん、最高だよ。めっちゃいいね。揚げ方がちょうどいいね。まあ当たり前だけどね。
歌がいたちょうどいいんだよ。めちゃくちゃいい。池崎さん、今のとこ、うん、一番丁寧に説明してくれたの、うん、ここの席の下の棚があるっていうところですね。ここの下に物があるのかっていう時が一番丁寧に喋ってくれました。あと全部いいねうまいねしか言ってない。まあでもいいなと。ではそういうことですもん。 味紹介をする企画じゃないからってことですね。そうだね。そうそうそう、食レポって難しいもんな。苦手ですか？苦手っていうかさ、たこ焼きに食レポする人さ、8割がもう外カリカリ中取るとこでたこ焼きは。たこ焼きはもうみんなそれは絶対言うから。あとは出汁が効いてる。そうそうそう。アンケート取ったじゃん。それ以外ないもんね。まあまあまあ。食レポはそうなんだよな。そう考えるとやっぱ味の宝石箱だわ。革命ですか。革命だよね。なんかといって、なんか俺が変なぶっ飛んだ食レポしても結局それは違うもんね。テレビ使われないもんね。俺よくやっぱり。やっぱテレビ出たての時ってこれ結構あるあるだと思うんだけど、芸人の心情あるだろう。こうライブでバーっていうテンションキャラなんだけど、テレビ出て、あこいつテレビになってきたなって思われたくないから、やっぱライブ通りの地下感じゃないけど、それは消さないっていう。だからテレビに逆らっちゃうっていうかさ、はい、クイズ番組の答えでボケちゃうっていうかさ、ライブの企画コーナーと同じ振る舞いをしちゃうってこと。そうそうそう。だから食レポを、まあ、食まあいいや、それ後で言うわ。後で言う。でなんか別の角度分割しなくていいです。別、今ちょっと別のことで急にムカつき始めた。どういうこと。いやさ、食レポって昔言ってたよね。食レポ、はい、今食リポって言うじゃん、はい、でもさタレントがさテレビで食レポってさ昔の名残で言ってもさ、テロップ食リポって書いてあるよね、はい、何なんだろうね。それに今急にムカついたから、うん、トーク中断したんですか、ね、何なんだろうね。ちょっと池崎さん、うん、自由すぎませんか。これさ、はい、めちゃくちゃでもさすげえ食リポにしてきたよね、時代が。無理やり聞いたら、うん、局によるらしいですね。そうなんだ。いらっしゃい。そうなんだ。ひめさん。ひめさん。あ、うまいね。え、局によるらしいっすよに対するアンサーはゼロっすね。うまいね。うまくしてるから。あ、どうしようかな。食べようかな。絶対うまいね、これ。これ絶対うまいわ。めちゃくちゃうまい。マジでうまいわ。スイーツ。スイーツ。昔デザートですか。え、僕喋っていいですか。はい、僕の感覚で、うん、デザートは、うん、
メインのもの、こういうのを食べた後に甘いものを食べるのがデザート。なるほど。4100円ですね。単体の時は別にスイーツ。でももう俺が小学校の時スイーツの時だよ。よかった、うん、パスタ問題ですか。パスタなんだ。スパゲッティ。スパゲッティ。でもいつまにかパスタに変わってるじゃん。感じ悪い。スパゲッティって言ってたね昔。パスタ、スパゲッティ。なんかスパゲッティとパスタでもギリ許せるから。なんかあれだな。なんかでも略してる感じっていう。いや、そうですね。パスタは、うん、もっと全体のジャンルのことを言うんですよ。うんうん、確かに。パスタっていう。左か。うん。スパゲッティは、うん、その中の棒状のもの。棒状のもの。要はいわゆるスパゲッティ、パスタ、うんうん、今みんながパスタって言ってるものをスパゲッティって言う、うん、平打ち麺はスパゲッティとは言わないんですよ。あ、そうなんだ。そうなんだ。960円。アイボールだ。本当に俺見ますよ、じゃん。本当にただ見ますよ。それはそれで寂しいから。もういい、俺見る。もう決めた。紅生姜どうだった。紅生姜うまかったですね。もういい、見る見るから。これも食べて。見てますか。これはね、お酒がないと絶対に手をつけない。冷めちゃってます。そうなのよ。それは申し訳ない。なんかここはゆっくり頼むがいいと思う。早いから。ここ2周目来るな。また全然期待レベルだな。リピートしちゃいます。うん。めちゃくちゃ好きなタイプ。お待たせです。お待たせ。あんまりさ、俺怒んないじゃん、とかまで怒んないでしょ。はい。今年かな、4月ぐらいかな、一回マネージャーにちょっと怒って、あの俺のスケジュールを送ってくれる子が、あの若い子になるんだけど、明日は私服なんで、まあ、衣装も用意しててほしいんですけど、普段着てるパーカーみたいなのと一応ボトムスも持ってきてくださいって書いてあった。ボトムスって何で、朝起きて、これ見てる。今日ボトムス持ってる。ボトムス持ってんのかな。俺ボトムス買ったことあるっけとか思って。で検索してさ、ググってるから俺ボトムス。そしたらズボンでしょ。え、ズボンって書いてくんないかなと思って。めちゃくちゃ言ったから。そのマネージャーさんって若い子でしょ、うん、あの、うん、現場にいらっしゃる、うん、それはもうボトムスっていう世代、うん、カットソーですよ、池崎さん。カットソーに関しては今もまだ分かってる。俺もでもこれ、うん、文字でしか理解してない、うん、煮込みですか、焼き物ですか、うん、カットソーなのか、カットソーなのか、時間いただいてもよろしいです。カットソーは俺たち40ぐらいの人たちは全員ちゃんと理解しないと思う。正式にはどっちなんですか。カットソー、カットソー。カットソーじゃない、カットソー。あと
あれ、なんなの T シャツは T シャツでカットソー T シャツはカットソー T シャツで言えばよくない T シャツ、ロンティーカットソーわかんないっす。なんだろう、カットソー。わかんないっす。すいません。わかんないっす。43人、40代。700かかってる。はい。こちら取ります。うまいね。優しい味だね。はぁ、あ、酔っ払ってきたな。酔っ払ってきました。何杯目今3ですね。でもちょっと久しぶりに愚痴言っちゃいましたね。酔っ払って出てくる愚痴がそれですかね。ボトムソーシャルファッション用語が分かっているのが酔っ払って出る愚痴ですか。いい人生ですね。普通酔って出る愚痴ってもっとなんか会社批判とか上司がどうとか、なんすかボトムスって言われたからムカつく。若者の言葉わかんない。いい人生ですね。ありがとうございます。はいはい。まあいいね。たまらいいね。バラいただいちゃおう。弁償はどうだった？うまい。結構紅生姜効いてる。そこまで、うん、紅生姜がメインではないですけど効いてますね。うまかった。紅生姜、バラ巻きとハムカツ。ハムカツね。すみません、紅生姜もう一個追加で。すごい。おかわり紅生姜。僕も紅生姜。あ、来た。3でお願いします。55分。始める前1時間ぐらいかな。もうちょっとだけやって終わりますか。飲むけど一回動画を一旦収めるとか。お会計のシーンとかないですけど。じゃあまあ別にいいんじゃない。ハムカツも来たし、ほら、うわめっちゃいいじゃんこれ。一応食って、これめっちゃいい。これ150円ですか。うわー来た、これはいいね。ちょハムカツ行こう。これはちょっと行くよ。めっちゃいいね。ゆうさきさん、飯食って、うん、コメント言う前にハイボールを挟むんじゃねえよ。揚げ物ってやっぱハイボールめちゃくちゃ合うんだよね。はいはい、まあそうですね。ハムカツってさ、はい、居酒屋でしか食わない。まあなかなか自宅で、そう、自宅でも出ないし、はい、定食屋さんでもハムカツ定食とかないじゃん。居酒屋ならではの感じがして好きなんだよ。確かに、オリジナルコンテンツ感はありますね。マジでうまいね。超うまいじゃん。これがいい。ここにも住みたいな。結構ここ住むんですか、池崎さん。恒例の今週のワイドなショー。ああいいよ、俺も出たいからマジでワイドなショー。オファー来いや、早く。いいですか。あ、じゃあビッグボスこと新庄監督率いる日本ハムが、うん、
開幕後、うん、5連敗。わあ、そうなんだ。あ、コメントなしでいいですか。あ、そうなんだ。そうか。なんかでも思ったより、はい、わかんないけど、まあまあいいや。俺あんまり知らなくて、野球、はい、ビッグボスって言葉で聞いてて、で新庄さんだと、はい、俺野球詳しくないから名前聞いてるけど、やっぱビッグボスって来て、なんか巨人みたいなイメージしてあんまでかくないなって思ってでかさが普通だなって思ったけど、そういう意味じゃないでしょ。そうワイドナショー、それですか今回。ビッグボス、懐がビッグみたいなこと。ビッグボスって、いや、そういう意味じゃないと思います。本当、はい、なんか、アケボぐらいの、はい、ビッグボスみたいなの。ビッグボスあんま大きくねえんだなが今週のバイトだ。俺はこれ思ったけどね。2人からでかくねえな。いや、でかいだと思うよ、見たら実際に。じゃあ、うん、もう一個、ウィル・スミスが、なかった。え、なかったんだ。ウィル・スミスがって言って何かあったんだって言ってる時点で、うん、サイドの賞無理ですよ。え、一体アカデミー賞、うん、でしたっけ、確かの、うん、こう受賞式で司会者のコメディアンが、まあ、アメリカンジョークじゃないですけど、その奥さんの、ウィル・スミスとその横にいた奥さん、奥さんがすごい短髪なんですよ、うん、でその短髪をいじるジョーク、奥さん短髪をいじるジョーク、はい、自分の奥さんでしょ、ウィル・スミスの奥さんが、ウィル・スミスがいじる、じゃあ司会者がいじったんですよ。あ、なるほどね、はい、あ、G.I. ジョーがどうしたみたいな、うん、G.I. ジョーっていう短髪の女性の兵士、うん、ああった、ね、ジェンカーの分かんないけど、がどうみたいなコメントをしたら、うん、最初会場を笑ってたんですけど、うん、ウィル・スミスがツカツカツカっつって歩いてきて、うん、バーンってその司会者を思いっきりビン出して、うん、で、席に戻って放送禁止用語とか司会者に向けて言って、うん、その妻の名前出すなっつって、うん、って言って、でその様子が流れたんです。生放送みたいなんで、はい、映像がもう出てて、でまあ、だからこれどっちが悪いか論争みたいな、うん、でも上がってんだ、はい、そので奥さんはちなみにその髪短い理由っていうのが、うん、なんか病気で、うん、で、なるほどね、でそれ公表してるんですよ、うんうん、っていうのがあって、ウィル・スミスは怒った、うん、病気の妻を、うん、ジョークとして使ったっていうことで怒った。そんなの、うん、で、なぜさ、この司会者のコメディアンが悪いのか、うん、それとも、どんなことがあろうと手を出してはいけないなるほどという、これ どっちがみたいな論争はやっぱ起きてます、はい、結構じゃん、行ったんだ、まあ、結構フルビンタですよ。でも別にちょっと晴れるぐらいでしょ。まあまあまあ、うん、動画、ウィル・スミスで検索。え、動画あんの？ありますよ。こいつが言ったんだ。はい。あ、この奥さん？何こいつ？あ、いいな。ああ、こんなん絶対別に悪くないじゃん、ウィル・スミスは。ウィル・スミスは悪くない、うん、って思うよね。言ったやつが悪いかな。
だってちょっと晴れるぐらいだし。いやその晴れるぐらいかどうかの点で論争してる人あんまいないですよ。あぶさせて骨折ぐらいしてたらいいけど、はい、ちょっと晴れるぐらいでしょ。でも普通に喋れて めっちゃ良くないそんな。あんまその点で論じてる人いなかった。あそう、はい。結局まあもちろん侮辱した司会者も悪いけど。うんかといって暴力を振るっていいのかという。ああなるほどね、はい、なんかでもまああんまちゃんと言いたくないけど言わなきゃ怒んないしそんなことセンスがなさすぎたのかな。そうまあだからアメリカ そのコメディとして、うん、なんかこのあるあるのそのあるあるらしいんですよ、うん道化師じゃないですけど、うん、コメディアンっていう人が権力者とか政治とかをちょっと、うん、あブラックジョークみたいなんだ、はい、だから大物いじりみたいなこと自体は、うん、まああるあるらしいですよ、うん、でもまあ何だろうなちょっとあれぐらいだったか別に良くないって思っちゃうけどちょっと枯れてるだけでしょ。なんかさそれでさ、はい、折れてさもう病院送りだってなってたら、はい、やりすぎだと思うけどなんかちょっとしばかれたぐらいじゃん。良くない別に結論そこです。別に良くない。良くない五分五分ぐらいなんかな。いや五分五分じゃないよ。別に良くないだよ。うん、でもしかしたら賞、うん、剥奪されるかも。誰がウィル・スミスがアカデミー賞。えそれは良くないな。じゃあ言ったらいいんじゃないですか、うん、それぐらい良くない、うん、それぐらいいいじゃん別に。晴れるぐらいでしょ。晴れるぐらいいいじゃん別に。血が出てるわけでもね。グダさん言うなよ、でも、そんな感じで。そう思っちゃうよね、なんか。でもさ、20分ぐらいです。俺が、T、はい、ちゃんの嫁の悪口を言うわけじゃん。はい、YouTube の生放送とかで。怒って、しまくれるわけでしょ。はい、なんか、当たり前じゃない。当たり前。そうまあ面白いね。ワイドナショーやっちゃったな。語っちゃったな。どんどん出演遠ざかってます。そうこれめちゃくちゃうまいわ。黙って食ってる。紅生姜包んでるけど、はい、この表面がもうその味するね、染みて、うんうん、美味しいです。めちゃくちゃいいね、これ今日こんぐらいしとく。これぐらいしとこうか。もうずっとやれるんだけど、たまにはあのこの場で終わるってパターンもいいかもしれない。あと、うん、正直な話を言うと動画を見てる人が見てくれてありがたいんですけど、私は正直に言うと、今カメラを回してくれてる矢川さんと、もうそろそろもうゆっくり飲みたいってもう申し訳なさともあるし、確かに、僕と池崎さんだけ、はい、ハイボールでーす、飯食って、うん、飲んで、だからなんかもういいか。じゃあ、うん、今日はここで締めましょうか、うん、だからちょっとお会計がいくらかとは、はここまででっていう、ここまでで一回聞いてみますね。すいません、ここまでで一回いくらか、まだ飲むんですけど。すいません、北村とか矢川さんもそうだ、こんなメンバーで40代が集まったら、ちょっとやっちゃう。そんな文化ありましたっけ。40代3人集まったら楽しくなっちゃうってありましたっけ。あんまそのあるあるピンとこないんですよ。
あ、やってます。結構使ってくれてもこれちゃんと計算して、これ嘘だったら炎上しますか。はい、マジっすかこれ。びっくりするぐらいです。はい、結構僕ら食って飲んでしました。お酒いっぱいいくら。ボールが400円で、すげえ安いな。全員じゃこれですか今。こちらの、はい、3人で、はい、まあでも矢川さんはまあドリンクと1杯ぐらいです、まあ、だからでも2人でだから3000下回ってます。3000切ってます。いやマジでこれ拡散しますか。いやあんまり炎上です。っていう感じです。本来はですね、儲かり払って路上でまた見てくださいみたいな言うんですけど、まあ、今言ってる YouTube チームとちょっと打ち上げ的な気分でもうちょっと飲みたいんで、今日ここで終わりたいと思います。まあ満足します。まあ、見てもらったんで、今日はお太陽食堂って言ったのがサンシャインな感じがして、どうしたどうしたサンシャインだ。いやだから見てたんですよ。あ、見てたか。見てたんです。ももは皆さん、見ていただきありがとうございます。いい店あったらさ、まあ、なんかコメントください。赤ウィンナーが置いてある店が結構好きで、そんな店あったらぜひコメントください。今日は以上です。ありがとうございました。皆さんも乾杯。まあでもまあこんな感じかね。わかんないけど。いいですか。乾杯じゃないけど。まあまあまあ。よかったらチャンネル登録お願いします。まあでもしてほしいですけどね。まあでもお願いします。お願いします。